毎週月曜日から金曜日に放送されている NHK 連続テレビ小説、らんまん。土曜日は1週間の振り返り。第86話から第90話までの第18週、姫すみれを振り返る。第86話では、マタロウ、神木隆之介は田辺、カナメ潤から植物学教室への出入りを禁じられてしまう。マタロウはひたすら頭を下げ、大久保、今野幸喜や畑野、前原明、藤丸、前原瑞希も彼を許してやってほしいと懇願するが、田辺は突き放す。マタロウは田辺の許しを得るため、論文を書き直すことに。第87話では、森有礼、橋本聡の号令のもと、東京大学理学部が改められた帝国大学理科大学の初代教頭に田辺、金目潤が就任。論文を書き直したマタロウは田辺の自宅を訪れるも、二度と来るなと拒絶されてしまう。そんなマタロウを末子、浜辺美波は、マタロウさんは終わらないと励まし続ける。第88話では、マタロウは野田、田辺誠一と里中、伊藤聖光に博物館で研究をさせてもらえないかとお願いする。しかし、里中も野田もマタロウのことを高く評価しつつも、東大との関係もあり受け入れることができなかった。マタロウはマキシモヴィッチ博士からの手紙を読み、ロシアに行くことを決意する。第89話では、峰屋で、不増が発生。綾、佐久間由衣と武雄、志尊淳は奉公人に蔵を閉じることを告げ、長く続いた峰屋の歴史が幕を閉じた。それでも武雄は、まだ終わっちゃあせんと綾を気丈に励ましていく。第90話では、春、姫すみれが咲く頃、長女、園子が天国へと飛び立つ。悲しみに暮れる万太郎と末子の元へ待つ、牧瀬里穂がやってくる。万太郎と末子も園子の幸せを空に祈るのだった。